静かすぎるんで、そいつ。ちょっとそうだな。一旦殺しとくか。一旦話し合ってみた方がいいんじゃないですか。あそこの取り調べ室みたいなところで聞いてみた方がいいっすよ。なんでそんなに静かなんか。そうだな。ちょっと怪しいな。そっちの方がいいっす。行きますか。近いか、お前。でも、ダル、僕だ、こいつと同じ部屋嫌なんで別々にしてください、こいつ。向かいの部屋とかも。お前、自分の部屋戻れよ。なんでここおんねん。そうだな、お前。早く帰れよ、お前。ネビの理由。お前、何逃げて。あっ、あいつ逃げた。いや、ああ散歩いや、お前帰れ、お前帰れ、お前何しいの、お前帰れ、帰れ、帰れ、お前入れ、お前入れ、何出てんだ、お前帰ります、帰ります、あ、ちょ、あ、ちょ、待って、あ、おい、あ、あ、すいません、はい、すいません、はい、入ります、どうも、はい、逃げた先にな、あ、干渉、所長と逃げた先に所長っておもろすぎや。ジャガイモの飯といったら何が好きですか。俺やっぱコフキーモなんですよ。俺、君、さっきもいなかったような気がしたんだわ。いや、ちゃうんすよ。僕、ほら、ベッドの色と一緒やったんで、寝てたら、ほら、期待するんすよ。あー、なるほど。はい、ちょっと寝てたら。いいな、その、最近、同群がね、激しくても。あー、でしょうね。友人たちは、みんな、もんでなさそうだな。そうですね。今日はまだ、マシですね。これだったら安心して帰れ。そうですか。思いっきり出てましたけど。それでは。じゃあ、早速、報告書を書きに行ってくるから。はい、じゃあ、監修どもは、監修どもは寝ますね。はい。監修ども、あ、監修どもちゃうわ。囚人どもやった。囚人どもやった。じゃあ、シンプル間違えました、シンプル間違えました。ああ、間違えた。はい。囚人どもは寝てます。いきなり喧嘩売るやん。ああ。疲れたな、今日。あんな出るんやろ。それはそう、ほんまに。それはそう。よいしょっと。お、4日目や。そろそろ体痒くなってきた。とりあえず今日のご飯だな。あ、そうっすね。今日は何の気分っすか。今日もステーキだ。明日も来年も毎日ステーキだ。僕たち、僕たちって何年ぐらいここを習慣されるんですか。永遠だな。あ、永遠か。そっか。もう出られへん。それやった方がいいんじゃないですかね。歩く。そうだな。朝に終わらしとくか。朝にね、もうパパッと。お前元気だな、朝から。また後でな、歩く。バイバイ。バイバイ。永遠に。今までありがとう。今までありがとう。出荷や。よいしょ、行くぞ。お前は、今何歳なんだ。合コンか。19歳か。高校にして19はやばい。お前まだ若いだろ、やり直せる。俺らにそんなこと言ったことない。俺ら若くないってことか。俺らを友達に言われたな、それ。あいつらと違ってまだ、あ、未来があるからな。だからな、ちゃんとここを出るんだ。めっちゃステーキ食えるじゃないですか。そうだな。お前将来何になりたいんだ。 いとこのおじさんの会話できなくなった時は。ないんか。じゃあここで働くか。ピンクラスか。勧誘すごいな。勧誘すごいな。時給、そうだな。どんだけ人材あったりやん。新人だと、1500円。おい、天の声聞こえたぞ、今。オッケー、できた。そうだ。あいつらとはどういう関係なんだ。ところで。ダルちゃん。はい。友達これさ、ちょっと来て。そうか。どこにの。ごめん、試したいことあるからさ。もう長い付き合いなのか。もう監修のとこ来てや。これ、いつまで続けたらいい。そうだな、もうこの辺に終わりだ。じゃあ、人柱1号行きます。よし。お前。やっぱここは無理か。あいつらまた。あいつだって言わついてからさ。監修、こんなところに。おい、一番のミス見られたくない人に見られてんぞ、あいつ。騒がしいな。いや、なんでもないですって。威厳すごい。威厳すごいな。一言で威厳やばいね。あれ、ここどこや。あいつどこだ。あいつのとこ。じゃあ、あれ、僕あれっすよ。風呂入っていいって言われたから、風呂入りに行ったじゃないですか。天の声はそう言ってます。誰が言ったの。いや、監視長っすよ、監視長。それは無理か。監視長が風呂入っていいって言ってくれたんで、僕風呂入りに行ったんですよ。そうか。はい。じゃあ、仕方ないな。じゃあ、監視長に確認しに行くぞ。ダッチャー
ちゃいますよ。風呂入ろうと思ったんですけど、そういえば出られへんな思って、ここで擬態してたんですよ。あ、そうなの。擬態しました。おい、擬態せこいってこと？警報のようなものが流れた気がするんだけど。警報？いや、ちょっとあれはですね。僕の口笛です。監視長知らないと思うんですけど、監視のね、口笛ほんまに300種類あるんで。ほんまにもう自由自在なんですよ。子守唄として、あの魔王を弾いてもらったんですよ、口笛で。あ、そうなんだよね。もう安心して安眠できましたから。逆に心配や。逆になんか鼓膜破れてそうな感じするよね。やだしいね、君は。いや、そう。あ、ありがとうございます。囚人のためだけに。あ、そうなんです。そんなことしない。囚人のためだけに。ちょっと、お言葉きついですね。監視長、はい、じゃあ、あのね、まだあの、はい、書類ね、やってもらって。はい。ありがとうございます。私も業務があるからね。あ、ね、そうです、ね、でいいけど。アルク、どうした？アルク。アルク、あいつ、大丈夫？アルク、忘れてた。よし。じゃあ、俺もちょっと業務があるからな。はい。はい、頑張って。何も変わらんな、牢屋って。あ、うわ、ちょっと今日のステーキ焦げちゃったな。ないか。え、焦げた肉食わされんの俺今日。監視長、変えちゃったんすよね、もう。そうだな。監視長、まだ、でもまた来ると思うぞ。あ、でも今日僕の面会の日じゃないですか。そうだな。僕の面会の日。今日だな。はい。まあ、僕の次誰ですか？アルクぐらいですかね。アルクは前やったからな。あ、じゃあ、ダルすかね、次。ダルだな。いや、毎日ザバ。お前らはもう、毎日でもいいレベルだけどな。面会の人来たら、じゃあ、また連絡ください。僕たちおとなしくしてるんで。そうだな。はい。おとなしくしてます。はい。アルク前回面会来た人、どんな人やったの？普通。普通？お母さんとか、ああ。なんか隣に。びっくりした。スマ反応してたよ、今。なんか隣に、なんかでかいのがいるけど、帰ってた。俺まだ35歳。十分おっさんやけど。40超えたら、おっさんや。お前35やんな。お。お前、5年後、おっさんや。いや、5年後は俺、永遠の35歳。ああ。痛いやつ。やめて。